は真相の道すがらたどり着いたしじまの宿で鍵をかけた孤独になれた生き方に嫌気がさして尖る角に頭をつけた目を覚ますと始まるビデオ顔を上げると己の姿隠した10分に放送でもここで本音が暴走明日から変わりは僕本当嘘800分け出る煩悩頭割れてくここでビビればビレブ妄想洗脳症あざになるほどに汚れて焼けた感情を落ちてちょうだい赤裸々に語る姿を映すハンテンルームナンバー4認めたいのに許せないの眠れないのはお前のせいだろ霧晴れて目覚めた坊や床に垂れておらしみになる窓辺のバラ枯れている汗もぬけの殻でもなる電話楽してビップになんのその腐った少年を堪能耳穴開いてんのが音 I wanna be just like you fuck どうでもいいからさ今すぐどっかで会わないか暴走延命法泥になる様を笑えば君も反面教師狂乱かりそめの夢に溺れて腐る断片ルームナンバー4おめでたいほどバカのようで襟正してもよだれがついてる兄弟心で握手しようぜ今日から一緒ね受け流し拒否ならし今すぐ土下座しろ僕なら変われるさ必ず変われるさこれから別れるさお前とはねになるほどに汚れて焼けた感情落ちてちょうだい赤裸々に語る姿を映すハンテンルームナンバー4泥になる様を笑えば君も反面教師狂乱かりそめの夢に溺れて腐る断片ルームナンバー4認めたいのに許せないの眠れないのはお前のせいだろう